新キャラ選手調整キャラ数チェックやっていきましょう。はい、トマイスこんばんは。本日はバトルパスでオアイラン新キャラですね。であとは選手調整、たくさん来てたんですけども、ちょっと時間の関係で選手調整は分割させていただければなと思っております。今日はですね、フェスのブライアンとフェスのサンターナ、こちらフェス系なんでちょっと気になる方多いかなというところで、そちらから見ていきたいなと思います。次の動画とかで、これとか、箱とか、あと工場キャラですね、この辺見ていければなといったところです。それでは早速オアイランから見ていきましょう。力属性のディフェンダー限定の選手ですね。メイン技高速ジグザグステップの S532 力、一番強い、ドリブル技が来てますね。で、精密なカーブパスの S524 威力、これも一番強いパス技が来てます。で、サンドプレスディフェンスの S530 威力、これも最大タックルですね。で、サンドストームカットの S524 威力、これだけが最大のパスカットになってないので、539威力の、パスカットあるので、その方が良いのかなといったところではあります。特技はサイドマスターの A で、サイドライン付近でパラメータプラス 20%、 チーム付き選手たちの協力、各属性&1人以上の 26% ですね。絆、アジア選手が5人以上いると全員のパラメータプラス 7.5% ということで、日本パとかであればすぐ組める絆になってますね。で、 7.5 なんで優秀かなと思います。さらにパラメータアップ、アジア選手のパラメータプラス 3% ということで、これ強力ですね。ソーダ君と一緒に使えば 6% ですよということになります。読み勝ちマスター、マッチアップで読み勝つとパラメータプラス 20%、ドリブル移動距離強化5倍というところです。4突で見ていきましょう。フィジカル 10%、 チーム付き 84%、 バフ 75% で見ていきます。スタミナが1222ですね。シュート以外4突で見ていきましょう。はい、数値としてはこのような形になっております。技威力合算したところから見ていくんですけども、まず何も乗らない場合ですね、サイドにもいないし読み負けたという場合なんですけど、ドリブルが46万で、パス41万、タックル41万で、パスカット42万なので、読み負けてる時点でちょっと厳しいかなと思います。読み勝ちまたはサイドで読み負けたという状況を見ていきますと、ドリブルが51万、でパス46万、タックル46万6000、パスカット47万、これサイドにいるからといってご利用しできるレベルではないので、読み負けるとやはり厳しいのかなと思われます。サイドにいなくて読み勝った場合というところで見ていくと、読み勝ちの補正ありで見ていきますと、ドリブルが61万5000で、パスが55万、タックルが55万、パスカットが55万9000という数値ですね。60万結構下回っているというところで、ディフェンダーの選手ですから、フォワードとか OMF 止まりづらいかなと思われます。ヒューガ君とか、サンタナとか当然抜かれますし、最近出た日野君であったりとか、ナットレーザーとかですかね、その辺もかなり厳しいのかなと思われます。続いて読み勝ちとサイド両方乗った場合ですね、こちら見ていきますと、ドリブル57万、パス51万、でタックル51万、パスカット52万、読み勝ちの補正ありで見ていくと、ドリブル67万8000でパス61万なので、ドリブル側で読み勝つ分には抜けそうって感じですね。でパスに関しても相手がフォワードとかであれば、これは読み勝ったら抜けるのかなというところで、一応オフェンスに関しては読み勝ったら抜けそうという感じです。でタックル61万、パスカット61万6000ということなので、これも読み勝てば取れるかなといったところではあるんですけど、ヒューがサンターナクラスは止まらないって感じですかね。サンターナの場合属性有利まで含まるので、ギリギリ止まるか止まらないかってところですかね。若干オアイランの方が上回るかもしれないといったところです。ブロックに関してはですね、読み勝っても54万であったりとか、サイドでブロックしたとしても60万というところなので、ちょっとシュート止めるのは厳しいんじゃないかなと思われるのと、524のパスカットだった場合ですね、若干威力下がりまして、読み勝ちの補正ありで60万というところになります。シェスターであったりとか、そういうパス値の強いキャラクターっていうのが、止まらないのかなという感じです。ただ追加バフのキャラクターのにしてはですね、それなりの数値がありますんで、一応ディフェンスに関して読み勝ち勝負ができなくもないといったところですかね。あとはこの後のサンターナのところで少し話するんですけども、こういう風に 40% アップとかっていうキャラクターがちょいちょいいると思うんですけど、そういうパラメータ上昇が大きいキャラクターに関してはバフ盛りのデッキとかじゃない方が数値高めに
まあ、出やすいっていうところがあるので、まあ、おわいらのこのぐらいの数字であれば、まあ、デバフパとかあのバフが限りなく低いところで勝負していった方が、まあ、あの進化を発揮しやすいのかなといったような感じにはなっております。他のワレントと比較してみましょう。まずドリブル見ていくんですけども、サイドプラス読み勝ちで57万一番高くなってます。サイドまたは読み勝ちっていうところでも51万で一番高いですね。ドリブルに関しては歴代ワレントの中で一番強くなってます。続いてパスですけども、サイドプラス読み勝ちで51万で一番高くなります。まあ、その次に力キラーの OI ランですね、49万、サイドまたは読み勝ちのみで46万ですね。まあ、他 OI ランと比べればオフェンス、まあ、だいぶ高いのかなというところです。続いて守備ですけども、タックルに関してはサイド読み勝ち両方乗って51万で一番高くなりますね。でその次に力キラー 40% が50万、で日本キラーと読み勝ち全部乗った OI ランが49万というところで、まあ、一応一番高くなってます。まあ、読み勝ちのみっていうところだと、まあ、日本キラー読み勝ちを若干下回るぐらいなんですけど、まあ、他オイランと比べて、まあ、そのフォワード OMF キラーのオイランとかいたと思うんですけど、まあ、そういうところよりも高くはなっております。続いてパスカットですね。サイド読み勝ち両方乗って52万、で力キラーのオイランが49万6千、読み勝ちと日本キラーが48万、読み勝ちのみで47万、フォワード OMF キラーのオイランが43万5千ですね。このオイラン最大のパスカットだったと思うんですけども、まあ、一応あのそれは上回る数値を出しているので、まあ、キャラクターが余ってればあの移植しても問題はないのかなといった形になります。それでは選手調整見ていきましょう。サンタナから見ていきますね。技属性のフォワード限定になります。特技は属性リンクの技の S、 試合に出場している技属性選手が合うほどパラメータアップ最大 20% 5人までということなんで、サンタナとは別に5人入れる必要がありますよという感じです。チムスキー超団結技海外 &5 人以上の 25% というところで、まあ、これ別に28とかでもなんなら良かったんじゃないかなというところです。絆ワールドユース本戦選手が3人以上いると全員のパラメータプラス 6% ということで、まあ、これなんで7じゃなかったんだろうなという感じですね。プレッシャーマッチアップで勝利するとマッチアップ相手は次のコマの選択時にパラメータマイナス 5%、 スタミナキラー 10%、 そして即属性キラー 20% ですね。4突で見ていきましょう。オフェンス 10%、 チムスキ84、バフ75で見ていきます。スタミナ1249ですね。ブロック以外4突で見ていきましょう。はい、数値としてはこのような形になっております。まあ、リンク乗る前提で見ていくんですけども、技威力合算したところから見ていくと、まずリンクのみというところでドリブル50万、でパスが45万、でタックルが38万5千、パスカット39万ですね。読み勝ちの補正ありで見ていくと、ドリブル59万、でパス53万、でタックル45万9千、パスカット46万5千ということで、まあ、即キラーが乗らないとだいぶしんどそうだなという感じですね。まあ、ドリブルで読み勝ったとしても60万超えてこないという感じなので、まあ、その辺のドリコレ系のディフェンダーとかが抜けないっていう感じになっちゃいますね。で特にパス値が低いので53万しかいかないですから、まあ、相手としてはもうタックルしとけば取れちゃうという感じですかね。逆に守備ですけど、50万切ってきてるんで、まあ、これは結構通されちゃうと、まあ、通され放題といったレベルですかね。続いてリンクプラス即キラー 40% 乗った場合ですけど、ドリブルが55万、でパスが49万8千、でタックル42万5千、パスカット43万1千ですね。読み勝ちの補正ありで見ていくと、ドリブル65万9千、でパスが59万ですね。でまあ、これに関してもドリブルで読み勝つ分にはいいんですけど、パス側がちょっとやっぱり低いんで、まあ、タックルされちゃうとあの取られそうって感じです。でタックルは50万、パスカット51万なので、まあ、これもやっぱり通されちゃうといった感じですかね。でシュートなんですけども、まあ、最大シュートフルメタルファントムですね、こちらつけると61万、で低空機超フェスから持ってくると61万4千というところで、まあ、バフ 75% の条件だと、サリナスとか、この辺は抜けないっていう感じになりますね。即キラーがせっかく乗るんですけども、属性有利ありまで含めて見ていくと、シュート64万なので、まあ、サリナスって地上で打たれると71万ぐらい出すので、まあ、この辺が抜けないのと、低空機で打っても相手69万ぐらい出しますから、まあ、やっぱり届かないという感じですかね。まあ、なんで基本的には、超フェスの方が普通に強いといった
感じかなと思われます。まあ、ただこの後サンタナ比較するんですけども、まあその時に、まあ、少しバフ条件によってはですね、まあこのサンタナの能力を引き出せるっていうところがあるので、まあその辺は次触れようかなと思います。他のサンタナと比較していきましょう。まずドリブル見ていくんですけども、ディフェンダーキラー乗った時のサンタナですね、こちら63万、そしてリンク即キラー両方乗った時のサンタナ55万7000ということで、まあ、結構差ありますけども、まあ、一応その他サンタナと比べれば2番目には来ているという感じですかね。リンクのみで50万なので、その1個前の最新サンタナですかね、まあ、この辺は超えているという形になります。シュートを見ていきましょう。地上シュートを見ていくと、ゴールキーパーキラー乗った時、66万ですね。その次に、まあ、読み勝ちはキーパーに届く値じゃないので、リンク即キラーというところで61万で、まあ、最大値乗れば2番目というところに来てます。その次にペナルティーエリア内コンビネーション強化のサンターナが60万、で今回のサンターナリンクだけだと55万6000ですね。まあ、低気の序列も変わらないので、まあ、そういう意味だと超フェスが低気で打てば68万出せますから、シュートに関しては超フェスの方が強いという感じかなと思います。続いてパスの値ですけど、まあ、超フェスが62万ですね。ディフェンダーキラー乗って62万、何者なくて58万7000なので、まあ、やはり強いですね。まあ、ただその次に、まあ、一応リンク即キラーが乗れば49万8000で、2番目には来ております。一応守備も見ておきましょう。ディフェンダーキラー乗った時のサンタナ49万、何もなくて46万7000、リンクプラス即キラーで42万5000で、まあ、これも2番目に来てますね。リンクのみで38万5000、まあ、パッと他サンターナと比べていっても、まあ、上位には来てるのかなと思われます。パスカットですけども、ディフェンダーキラー乗った時のサンターナ50万、何もなくて47万5000なんで、まあ、フェスがやはり一番強くて、まあ、フェスというか超フェスですね、超フェスが一番強くて、まあ、次にペナルティーエリア内読み勝ちっていうところが来てますけど、まあ、ここはリンク即キラーとまあ同じぐらいの数値になっているというところですね。まあ、そういう意味だと、まあ、ペナルティーエリア内入ってるとかっていう話よりも、まあ、リンクと即キラーとかの方が乗りやすいかなとは思うので、まあ、歴代サンターナの中では守備できる方っていう感じではありますね。まあ、ただもうそもそも40万ぐらいの数値だと守備自体、まあ、今の環境だと守備自体が厳しいという感じかなと思います。で、まあ、今回のサンターナみたいにですね、まあ、バフ値が大きく上がるキャラクターですね、 40% とか 50% みたいなキャラクターっていうのは、まあ、今のバフ盛りの環境だと数値が、まあ、あんまり上がらないんですよね。だから例えばデバフパとかで、まあ、そのチームにかかってるバフが 0% ですよっていう、まあ、話で見ていくと、まあ、比較的数値近くなりますよという感じですかね。そのリンクと即キラー両方乗って36万で、ディフェンダーキラー乗った時のフェスが37万8000ということで、まあ、ドリブルの値少し近くなりましたというところと、まあ、一つポイントになるのはシュートですかね。シュートに関しては若干超えますよというところで、まあ、39万9000という数値が出て、超フェスに関しては39万6000という感じになります。まあ、なんでバフ 0% 条件とかをね、作ることができれば、超フェスよりもシュート強いですよという感じです。で、一応参考までにですけども、バフ 0% 条件ですね、バフ 0% 条件でサリナスの数値を見ていくと、浮き玉で打った場合サリナス39万8000という数値になりますので、まあ、先ほどのサンターナに関しては低浮きで打ってあげるとバフ 0% 条件だったら40万という感じなので、まあ、一応サリナス上回ってきますよというところです。で、 25% アップさせれば42万までいくので、まあ、その属性有利が乗ってくれば42万までいくので、まあ、結構余裕持ってサリナスが抜けるのかなと。まあ、ただそれってサンターナに関して、まあ、その超フェスのサンターナに関しても同じことはまあ言えるので、まあ、超フェスでも抜けるよっていうのは変わらないですね。まあ、ただ超フェスに関してはバフ盛りになっても抜けるっていう、まあ、ところがあるので、まあ、そういった違いは結構あるかなと思われます。で、一応サリナス地上シュートに対して41万8000という形になりますから、まあ、そうするとギリギリ抜けるかどうかといった数字ですかね。相手にフィジカル方面が乗ってなければ抜けるのかなというところです。まあ、なんで今回のサンターナ使ってサリナス抜きたいっていう話であれば、まあ、デバフパですねっていうところを使ってあげるといいのかなと思われます。
本日の最後ですけど、ブライアン見ていきましょう。力属性のフォワード OMF の選手ですね。特技は国籍リンク、海外の S、試合に出場している海外選手が多いほどパラメータアップ最大 20% と。で、こちら人数書いてないパターンに関しては、まあ、10人までっていうことなんで、まあ、全部海外選手で埋める必要があるという感じですね。チーム付きは力属性の全パラメータプラス 25% ですね。まあ、こちらも28でも良かったんじゃないかなとは思います。そして潜在スキルですね。このブライアン、今回初めて潜在覚醒されたキャラクターになります。キャッチキラー、相手がキャッチを選択した場合パラメータプラス 20%、 自動パスカット強化、自動パスカット時 50% の確率で必殺技が発動する。スタミナ消費量減少マイナス 20% ですね。まあ、フォワードで自動パスがついてるっていうところぐらいでしょうかね。4突で見ていきましょう。オフェンス 10%、 ジムスキ84、バフ75で見ていきます。スタミナが1280ですね。ブロック以外4突で見ていきましょう。はい、数値としてこのような形になっております。技威力合算したところから見ていくんですけど、まあ、リンクは乗る前提で見ていきますね。ドリブル50万で、パスが48万で、ワンツー使うと50万で、タックルが39万、パスカットが39万4000。読み勝ちの補正ありで見ていくと、ドリブル59万4000で、パスが57万、ワンツー59万3000ですね。でタックル46万8000、パスカット47万。まあ、さっきのサンターナのリンクだけとかと、まあ、かなり近い数字って感じですね。まあ、やはり60万超えてこないので読み勝ってもですね、抜けないっていうことが、まあ、普通に起きちゃうのかなと思います。でサンタナと違ってさらにここから数値上がらないので、まあ、単純にしんどそうだなというとこですかね。まあ、ジェンティーレとかであればとりあえずパス化しとけば取れちゃうという感じかなと思います。で守備に関してもやはり読み勝っても取れる数字になってないというところなので、まあ、この辺も厳しそうだなと思います。リンクプラスキャッチキラーですね、両方乗った場合ですけど、シュートですね、地上シュート一番強い技つけて55万で、高浮きで54万8000、低浮きで55万5000ということで、まあ、55万台だとちょっと入るキーパーいないんじゃないかなというところになります。で、まあ、これも数値の上がり幅大きいので、まあ、一応そのバフ 0% っていうところで、まあ、簡単に見ていくと、まあ、36万っていう数値なんですけど、まあ、最新キーパー36万っていうことはないので、まあ、例えば島津とかであればバフ 0% にしても41万だったりとか、まあ、ミューラーも41万5千というところで、まあ、属性有利とか、まあ、もう含めていったとしても40万届かないんで、まあ、その辺のキャラクターやっぱり抜くの厳しそうかなと思います。まあ、先ほどのサンダーナに関しての方がまだ抜けそうだったかなといったところですかね。それでは他ブライアンと比較していきましょう。まずドリブル見ていくんですけど、最新のブライアンですかね、DMF、DF キラーと読み勝ち両方乗って60万、読み勝ちのマッチ勝利2回のブライアンが59万2000、読み勝ちのみで57万ですね。今回のブライアンはリンクのみで50万という感じですから、まあ、最近出たブライアンと比べると、まあ、下に来ているというところですかね。まあ、最新ブライアン下といったところかなと思います。続いてシュートですけども、それではシュート見ていきましょう。シュート値が一番高いのはこちらですね。マッチ勝利2回乗った場合の、ブライアン 40% シュート上がった時で619,000、まあ、これが一番高くなってます。マッチ勝利1回というところでも56万1000でその次に強くて、で読み勝ちは乗ってこないので、その次にリンクプラスキャッチキラーで今回のブライアンが55万という数値で来ております。まあ、60万はやはり、まあ、最低でも超えてこないと、まあ、最近のキーパーは抜けないのかなというとこですかね。まあ、一応ペナルティエリア内とキャッチキラーが乗るような、あの前のフェスとかと比べると、数値は、シュート値は高くなっているという感じですね。パスの値見ていきましょう。DMF、DF キラーと読み勝ち乗った時のブライアンが57万ですね。読み勝ちとマッチ勝利2回乗った時のブライアン55万。読み勝ちのみでも54万ですね。で、今回のブライアンはリンクのみで48万という数値なので、まあ、パスに関しても最新ブライアンよりは下といったところかなと思います。守備見ていきましょう。DMF、DF キラーと読み勝ちのブライアンがタックルで54万9000。読み勝ちのみで52万2000、まあ、このブライアンは守備も、まあ、そこそこって感じですね。そして今回のブライアンリンクのみで39万3000なので、まあ、他フェスの渾身とかよりも低かったりしますね。まあ、なんでちょっと厳しめなのかなといったような数値になっております。パスカットも同様かなと思うんですけど、 DMF、DF キラーと読み勝ちのブライアンが一番強くて56万で、読み勝ちだけでも53万ですね。今回のブライアンはリンクのみで39万、
まあ、渾身の一撃の本当古い前のフェスですね、まあ、こちらと比べて同じぐらいという感じなので、まあ、やはり他ブライアンより守備できづらいのかなというところです。まあ、なんならあれですね、読み勝ち 50% の、まあ、あの追加バフのブライアンとかの方が守備ができるという形になっております。はい、というところで、まあ、今回バトルパスオワイラン、そして選手調整来たサンタナとブライアン見ていきました。いかがでしたでしょうか。まあ、選手調整に関しては、まあ、なんか中途半端な調整だったなっていう感じはありますね。まあ、最近の常設のキャラクターと同じぐらいのところぐらいまではね、なんか言ってあげてもよかったんじゃないかなといったようなイメージです。まあ、デバフパーにするとか、まあ、そういう特定条件下に関しては最新フェスと、まあ、似たようなところまでは来てましたけど、ね、75% とか 77% とか、まあ、そういったバフ盛りの環境ではちょっと使いづらいキャラクターになってんじゃないかなと思われます。またブライアンに関してはあんまり上がりきってない感じでしたかね。で、まあ、オワイランみたいに続々と追加バフのキャラクターがやっぱり出てきてるっていうところで、まあ、オワイランも追加バフキャラとして入れてもまあそれだけでも十分使えるんですけど、まあ、一応そこそこ、まあ、読み勝ったら勝負できるとか、まあ、そういう感じにもなってたので、まあ、今後はそのさらに追加バフで持っていくような、まあ、方向性っていうのが、まあ、出てくるのかなといったような感じになってます。いつもご視聴ありがとうございます。このキャラと比較してほしいなみたいな、そういうところがあれば、まあ、コメントでいただければ、まあ、分かる範囲で対応したいなと思います。で、残りの選手調整に関しては明日なのか明後日なのかというところでやっていければなと思っております。いつもご視聴ありがとうございます。少しでも役に立ちましたらぜひ高評価よろしくお願いします。それではまた。